お客様のプラレールを修理しました。その24、初代おしゃべりヘンリー。歯車破損と断線があるそうなので、早速分解。おしゃべりレールを読み取るスイッチの線が切れています。また、スイッチ連動歯車のバネがありません。分解を進めます。歯車たちを確認します。柔らか歯車の隣の噛合クラッチのような部品は、やはり割れていますね。モーターピニオン、簡単に取れました。割れています。おしゃべりレール読み取り部を分解します。線の被覆を剥きます。予備ハンダをつけて、スイッチにつなぎます。組み立てました。柔らか歯車部分。シャフトにギザギザをつけました。これで少し滑りにくくなります。なくなっているバネの代わりにステンレス線を巻きます。つけておきます。新しいモーターピニオンの取り付け。組んでいきます。歯車のオンオフできています。一度動かしてみます。良さそうです。組み立てを進めます。元気になりました。同じくジェームス。
液漏れ跡があり、端子一つが折れています。断水車を分解。折れた端子の刃と目を壊して取り出します。液漏れ跡を磨きます。V ブロックに置いてハンダ付けします。裏側もと思ったけどこの時は失敗。その後多すぎるハンダを削ります。取り付けできそうです。手打ち棒の上に置いて、新しい刃と目を用意。叩きます。反対からも。つきました。外したフューズをつけます。動くでしょうか。他の端子も磨きました。動きましたが、歯車の刃となりそうです。車軸の歯車を交換します。2.5 ミリのドリルで穴を広げておきます。途中まで挿入して、削って厚さを揃えます。正しい位置まで入れます。取り付け。引っかかりがあるので、他の歯車も破損していそうです。クラッチの片方、割れています。モーターピニオンと、柔らか歯車部分も同様でした。ではクラッチを分解。こちらもギザギザをつけて、12刃の歯車を削ってクラッチの部品にします。凹凸ができまして、これを取り付けます。クラッチになりました。モーターピニオンをつけて、組み立てます。動力後ろ側のネジを締めると動きがきつくなりました。ネジが1本足りなかったのでここを開けておきます。
なりました。同じくトビー。おしゃべりレールを読み取れないことがあるそうです。僕トビー、元気を出していこう。さあ、スピードを出すよ。大丈夫かい？エンジンか。さあ、エンジンか。元気を出していこう。なかなか微妙です。読み取りスイッチを見てみます。曲がり具合を変えてみました。僕トビー、元気を出していこう。給水しなきゃ。給水しなきゃ。給水しなきゃ。さあ、スピードを出すよ。大丈夫かい？エンジンか。さあ、スピードを出すよ。大丈夫かい？エンジンか。さあ、スピードを出すよ。大丈夫かい？エンジンか。エドワード、切り離されています。モーター怪しいそうです。では分解。動力ユニットを固定するネジがありません。っていうか破損していてネジ止めできません。電源かけても動きませんね。モーターを取り出してみます。おや、歯車ないんですね。引っかかるような、きついような。グリスを刺して。動きました。良さそうです。モーターピニオンをつけて。油っ気が全くないのでグリスをかけておきます。断水車との永久連結器を作ります。長さ 35mm、幅 9mm のつもりで切ります。端から 4.5mm のところに穴を開けます。大きくしたり追加したり角を削ったり。クラッチは片方なく、接着剤で固められていますが、このままでは走れなそうでした。車輪を外して、接着剤を砕きながらクラッチを外します。バネの接着剤も砕きます。使えそうです。車軸にギザギザをつけて、身代わりをつけました。スイッチ連動歯車も割れています。14歯の歯車をモーターにつけて削ります。割れた歯車を外して、
削った歯車をつけます。バネをつけて、良さそうです。電線をつけます。作った連結器に通して、組み立てます。断水車を開けます。線をつなぎます。ジェームス。線がなく連結器も切れています。断水車には折れたネジが残っていました。取れました。機関車を分解。動きを確認。良さそうです。電線を一度外して、つないで熱収縮チューブをかぶせます。先ほどとは逆向きにつなぎます。組み立てます。トラックマスターのドナルド、車軸が歪んでいるそうです。っていうかきついです。動きは良さそう。車体をつけるときつくなります。歪みはありますが、この点は保留。一度外して、車輪が奥まで入っていませんね。奥まで入れました。
良いようです。今回交換した部品たち。修理代は900円でした。今回は以上です。ご視聴ありがとうございました。